それでは私の華麗な作戦をここで展開いたします。パタコの大作戦、コードネームは DDC。 ドキドキカーニバルの略です。天道様には校内をさまよってもらいます。そして出会った女の子たちを私がところ構わずドキドキフィールドに閉じ込めます。ドキドキフィールド内ですと、私が一時的に与えた力によって天道様はフェロモンショットを使うことができます。その中で女の子たちをどんどんバンバン昇天させていってください。より多くの女の子を昇天させることで、天蔵様は元の体に復活することができるはずなのです。それがコードネーム DDC。 ですがそれしかないでしょう。さすがパタコ先輩。不安げな顔をしているんですか、天蔵様。スペシャルでウルトラデリシャスな天使2人があなたを応援しているのですから、ガツンと行きましょうよ。妙に突っかかる言い方ばかりしますね。パタコ先輩の言う通りに頑張りなさい。でないと。天蔵様、私たちの戦いは始まったばかりです。私がサボっていなかったことをたっぷりと証明してください。ガンガン行きましょう。さあ、とっとと行き先を決めてください。まったく優柔不断な人間です。では頑張ってください。やめてください。ダメ、来てくれなきゃ始まらない。放射裏、感じる、感じるの。あそこは校内一の心霊スポット。そんなところ行きたくないです。ダメ、向かうのが宿命。そこであなたは私のために心霊写真を撮るのよ。すごい力。ルンルン。先輩、明るいところ苦手なんですよね。だから昼間は外に出たらいけないと思います。大丈夫、そこ昼間でもとっても暗いから。心霊写真を撮りに行くとか言ってましたね。そんなものを撮影してどうするんでしょうか。非生産的な。感じる。あなたから複数の不穏な気配を感じる。不穏な気配ではありませんですよ。私もです。不穏なのは天蔵様だけでいいです。これはいい、素晴らしい。
興奮するわ。一ノ瀬さん、予定変更よ。彼を取って。どうしてですか？彼からは、スペシャルに不穏な心霊写真が撮れる気配がするの。撮りなさい。ほら、カメラを構えて。うわー、怖いです。あんな人撮りたくないです。さあ、早く。嫌です。気持ち悪くてマインドを覗けないです。敵は油断してますよ。この隙をついてコードネーム DDC 発動。